はじめまして。いきなりですが、私たち人間に自由意志がほとんど備わっていないことは科学的に証明されています。どういうことかというと、私たちは自分の意志で生きているとは言えないということです。こう聞いてあなたは、いや自分の意志で生きてるしとか、なんだこれうさんくさいなと思われたかもしれません。しかしその感想自体、あなたが自発的に生み出したものではないという衝撃的な実験結果のシェアが今回の動画のテーマになります。それで私、顔出しするのは抵抗あるんですが、自己愛を公開するのは大丈夫なんで、音声まで編集するつもりはなかったんですね。ただ我ながらショックなことに、加工した音声の方が聞き取りやすいんですね。ちょっと地声に切り替えてみます。こういう声なんですが、どんなに頑張ってもくぐもっていて聞き苦しいんですね。悲しいことに耳障りなんです。ということで、別にヤバい知識を公開するわけではないんですが、あえて加工した音声でお届けいたします。はい、聞き取りやすくなりました。冒頭で申し上げた自由意志についての研究なんですが、1960年代に神経生理学者の間で客観的な刺激と主観的な認識を比較する研究が始まりました。難しく聞こえるかもしれませんが、要するに熱々のおでんを顔につけてから熱いとなるまでに時差があるかどうかを調べたんですね。時差なんてないように思えますが、リベットはかなり本格的に実験に取り組んでまして、もともと脳みそに電極を埋め込む必要のあった患者さんの協力は多いで、ギリギリ意識できるかできないかという微弱な電気ショックを脳に与え、その反応や速度を調べたのでした。リベット自身がマインドタイムでレポートしてくれているんですが、90年代には意識は 0.5 秒遅れて生じることが明らかになりました。熱々のおでんをつけて熱となりはします。しかしそれは反射的な反応であって、私たちがその熱さを自覚するには 0.5 秒かかるということです。リベットの研究成果に注目した著作として、トール・ロボレット・ランダーシュのユーザーイリュージョンがあります。格闘漫画ハムワキでも言及されていたので、本家よりこちらの方が有名かもしれません。ご覧の通り、ユーザーイリュージョンの方が分厚いですが、とっつきやすく、自意識に関する知識を幅広く入手できます。なので購読される場合はユーザーイリュージョンをお勧めいたしますが、ただユーザーイリュージョンの中でも目玉になっているのはベンジャミン・リベットの研究結果であり、この件に関しては当然本家であるマインドタイムの方が詳しいです。今回はこの2作の美味しいところを私なりに要約した内容をお伝えいたします。リベットがマインドタイムで紹介している例なのですが、今自動車をあなたが運転していたとしましょう。いきなり子供が脇道から飛び出してきました。危ないと思うと同時に慌ててブレーキを踏みます。あなたはこの一連の動作を全て自分の意思で行ったと考えるでしょう。しかし実際はそうじゃありません。危ないと思う 0.5 秒前に無意識がそのように判断し、無意識がブレーキを踏んでいるのです。あなたはしかし 0.5 秒の時差を感じていません。危ないと思ったと同時に慌ててブレーキを踏んだと確信しています。正確に言うと、脳によって確信させられています。実験によって脳にはタイムラグを修正する機能まで備わっていることが明らかになっています。では私たち人間は無意識の操り人形であり、何もかもオートマチックに進行しているのかといったらそうではありません。 0.5 秒の後半 0.15 秒、厳密に言うと動作に 0.05 秒かかりますので、 0.1 秒だけ自由意識が介在するそうです。一瞬だけ私たちは無意識によって準備された行動を拒否する自由が与えられているんです。ほんの一瞬、衝動を抑えられるだけなんですが、自由意志、つまり自意識があるということは科学的に証明されています。ただあまりにも脆弱であると言わざるを得ません。私たちはつまり無意識の圧倒的な影響下にあるだけでなく、無意識に片付けられた現実を 0.5 秒後に認識させられている。つまり自分自身の意思で生きているように錯覚しながら、実際は 0.5 秒後の世界を生かされていると言っても過言ではありません。リベットは無意識の機能についていろいろな具体例を紹介してくれているのですが、例えば私たちは意識して細胞や内臓を動かしてはいません。ユーザーイリュージョンによると、銀河系には1000億ぐらいの星があり、私たちの頭の中にはそれに匹敵する数の神経細胞があるそうです。モーレット・ランダーシュはこの膨大な細胞群が無意識下でどれだけ機能しているか、情報理論で用いられる単位で分かりやすく表現してくれています。情報理論ではイエスかノーかという最も基本的な判断に費やされる情報量が1ビットになります。モーレット・ランダーシュによると、無意識下で神経細胞などに処理される情報量はおよそ1100万ビット。この膨大な情報量のほとんどが捨てられ、私たちの意識に上るのはせいぜい毎秒40ビット。より厳密に言うと、毎秒1から16ビットといったところで、一般的には無意識で処理されるうちの100万分の1しか意識に上らないとされているそうです。ちなみにファミコンやゲームボーイの情報容量は8ビット。プレイステーションやセガサターンは32ビットです。私たちの意識が脳の活動によって生まれるものだとしたら、脳は 0.5 秒以内に1100万ビット分の情報量を数十ビット
ットまで圧縮する必要に迫られるわけで、そのプロセスを考慮すればたった1秒未満で処理しきれてしまっているのは逆に驚異的だとさえ私なんかは思うのですが、この時差という切り口からも無意識の活躍ぶりは解説できます。リベットが紹介してくれている具体例ですが、ピアニストはいちいち指の動きを意識していたら演奏なんかできませんし、アスリートもいちいち足の上げ方や腕の振り方を意識していたら速く走れません。私はブラインドタッチで文字を入力しますが、いちいち意識していたらスムーズにタイピングできないんですね。これは 0.5 秒の時差があるからこそ生じる不具合だと考えられます。つまり頭を働かせるより体が動くに任せた方がうまくいくわけですね。何言ってんだ、嘘だか、そんなのと思いになられるかもしれませんが、その感想自体無意識によって導き出されたものに他なりません。無意識とはつまり私たちはこれまでの人生で形成してきたパターンです。専門的な言い方をするとゲシュタルト。これがどのように形成され、パターンの違いによって私たちのリアルにどのような影響が生じているのか、長くなってしまいましたので続きは次回の動画で解説させていただきます。興味のある方はチャンネル登録の上、引き続きご視聴いただけましたら幸甚です。何卒よろしくお願いいたします。今回はこれで締めくくらせていただきます。最後までお付き合いいただきまして誠にありがとうございました。